皆様お元気でいらっしゃいますか。市川由紀乃です。10月27日に新曲女の塩路を発売いたしました。今回の作品は私にとって20枚目のシングルになります。節目の作品でもありますので、私自身とっても力が入っている曲なんですけれども、今回の歌の内容はあの日、あの時、あの人と離れなければという女性の後悔の思いが描かれています。作詞してくださったのが朝子由美先生で、女性の先生なので、より、女性の方にはこの詩の内容も共感していただけるのではないかと、思っております。私自身もとっても大好きな歌なので、これからもっともっと歌い込んで、そしてまたその時によって違う色合いの女の塩路を聴いてくださるお客様にお届けできたら、そんな思いでおります。本当に私自身この作品と巡り合えたことで、また、新たな一歩を、踏みしめられたような、そんな思いでおります。これからも市川由紀乃女の塩路、精進してまいります。ぜひ皆様ご支援のほどよろしくお願いいたします。